どうもプレミアライフのヨンスです。今日は、エバートン対シティの試合見に来ました。でちょっともうスタジアム入っちゃってて、このオープニングが後取りになってるんですけど、早速見ていただければ嬉しいなと思います。それではレッツゴー。着きましたグリソンパーク。まずはオフィシャルショップから入っていきたいと思います。グリソンパークこっちで、オフィシャルショップはちょっと離れたところにあります。中の雰囲気こんな感じ。グリソンパーク着きました。正面から見るとこんな感じ。早速入場していきます。オフィシャルショップだとちょっといいスカーフがなかったから、このダッフ屋さんでピックフォードのスカーフ買いました。大好きなんだよね。スタジアム入場しました。このスタジアムなんと床が木なんだよ。すごくね。席に到着しました。めっちゃ後ろだし、柱めっちゃ被ってんだけど。熱気半端ねえ。踊り出てんのか。おい、いや、うまっ。
前半終了1対0。後半キックオフ。1点返された。ボーデンだ。いや、うまい。よいしょよいしょ。いや、2点目取られた。みんな帰っちゃうよ。いや、結局シティが強いんかよ。腹立つ。そう、勝てそうだったのに。試合終了。1対3。いや、負けたけどいいスタジアムだったわ。また来たい、ここ。今度は勝ちたいね。次の日、アンフィールド来てみました。これ有名なもん。でもこれじゃない気がする。見えるかな。これ You'll never walk alone って書いてあるんだけど、これかな。有名なやつ、多分これな気がする。ショップであのお土産とかも買えたんでよかったです。これでリバプール編の動画は、ここで終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。 See you! Here we go.